しまったものなのか、それとも永遠に背負い続けるものなのか、天は決して語らず、ただアンセムの廃墟をもって語らしむ。だがその沈黙を破り、大魔王オーケストラの勅命、後継者探しが今始まる。ここを登り切れば世の国が。何これ、ただいま第三証言よりの通信が入り、ダルセーニョ炎上とのことです。ダルセーニョが、は、報告によれば敵は魔族冥王軍。剣を抜け。残るは我と我が近衛兵のみ。わしに続け、全軍命の限り魔族を撃ち倒す。このスフォルゼントではなく、守護国であるダルセーニョから攻めるとは。別の物見によれば、フルート様がダルセーニョの方角へ向かっているとの一報も入っております。魔法兵団ダルセーニョ方面部隊、出撃の用意整ってございます。即刻出撃の。ホルン様、そうでした。これこそが五つの希望が揃うための最後の試練。心中お察し申します。父上、母上、タロン、待て、様子も分からず行くんじゃない。待ってなんかいられるか。タロン、待て、タロン。全軍集結かけときながら冥王軍だけダルセーニョに差し向けるた、一体どういうこと。そう焦るな、まずは第一手を打ったまで。
さながらダルセーニョは後継者探しというチェスの番。さあもう一度アンセムの繰り返しだ。見て、母ちゃん。変だ。いかにも俺たちを待ち構えていたみたいだ。二人ともあの曲を弾け。なんて弱っちいんだよ。所詮は骨だ。でもフルートちゃんたちはどうするの？おそらくは無事じゃろう。城というものには必ず脱出のための秘密の通路があるはずじゃ。きっとトロンは境界からそれを逆に進んだに違いない。ダルセーニョの王のもとへ。わしらも急ぐのじゃ。もう戻れないよ。それに下手に地上行くより安全だ。でもハーメルたちとこのまま別れちゃうと。さて二人のうち果たしてどちらの楽器を使う者が本当の後継者なのか。イライラする。
分かってんだったらさっさと教えろい。だがお前にはもう分かってるんじゃないのか、サイザー。ならばあとは好きにしてもいいな、サイザー。あの城で私たちの国を侵す魔族どもと。決してこの国を滅ぼすのではない。トロンを探し立派な王として育て、いつの日かここへ帰ってくるのだと。でもお願い、言うことを聞いて、お父様の言うことを。あなたは、そう、あなたがスフォルツェンドの。はい、覚えているわ。あなたが生まれた時、私もお祝いに招かれて。でもあの時も戦いだった。ごめんなさい、あなたたちの守護国のはずなのに何もできなくて。あなた、もう回復魔法は使える？え？魔法？そう、まだなのね。でもその方がいいのかもしれない。だってスフォルツェンドの血筋の運命はあまりにも。追って！お前たち一体何者なんだ。え、急いで。王子はお急ぎください。ここから先は一歩も通さんぞ。母上、
私は後から行きます。それよりも姫様をしっかりとお守りしなさい。スフォルツェンドの守護国としての我がダルセーニョ王家の役目しっかりと果たすのですよ。さあ、権威の国と称されたダルセーニョの名にかけてここは一歩も通しはせぬ。なぜだ、なぜこんなに息が苦しい。頭が熱くなる。まるで炎が俺を呼んでるみたいだ。俺はどこへ行く、どこから来た。それはあなたの二つの道、そして二つの道はあなたにとって。母さん、母さん、そこにいるの。ダルセーニョの誇る最強騎士団も残るはわし一人。スフォルジェンドどころか自分の国さえ守ることができるんだ。誰だ、お前も魔族か。俺は、お、それは、それはトロンの、トロンが帰ってきているのか。トロンは無事なのか。トロンが帰ってきているのか。さあさあ、それをトロンの書状をこれに返して、僕のお母さんを。トロンは、お父さんは、返してよ、お母さんとお父さんを返してよ。貴様やはり魔族か。こうなれば未だ無敗の我が剣の光見せてくれよ。違う、魔族め、俺が魔族。違う。さあ、死して暗黒の地に帰るがよい。ダルセーニョは危険、総合拳ジーザースラッシュ。よし、最後の仕上げを、ブラッディ・デス・イーター。三本角の魔族。シェリンクソ。
城が。まずい。母ちゃん、しっかりしてよ。おいて、いげ。え？そいつは。シュリンクソウ、シュリンクソウ。現在の鏡となって未来を映し出す。信頼を虚しゅうす。少年は己の中の悪魔のために、少女は己の中の愛のために、それぞれの運命を歩み出す。もう決して交わることのないかもしれぬ道を。ほっといてくれよ、偽物のお姫様なんかに。